惚れ直しちゃったかな、アルシャちゃん。マジでやばいってば。メロメロになっちゃったかな、アルシャちゃん。メロメロ。今日ね、ちょっと愛がね、ちょっとすごい見えたからね。あ、じゃあ、ルシア、じゃあね、スバル先輩と船長、どっちがかっこいい？スバル先輩と船長、どっちがかっこいい？お前耳が聞こえないと言うでしょ。あ、いや、あまり。スバル先輩と船長、どっちがかっこいい？